のワンダーティーパーティーの愛とポチとミナミとハブカです。乾杯。メイクおいしいね。怖いね。大丈夫、まあ、前回と前々回なかったことになるの今の耳キンキンするとハムカいいですね。メイク教えてもらったわけなんですけれども気づいてしまいました。何が？私のテイストに合わんくない？いや、わかるやろそれは。まあ、ということでここは最後の砦であるミナミ氏にですね今日メイクを教えていただこうかと。そうだと思ったけどさ。そうだと思ったけどこんな可愛いスタジオにすっぴんで来いって言われた時本当にぶっ殺そう。だってね、ゼロ客を見せないとやっぱ意味ないかなって思う、まあ、メイク動画ですからね、うん、そうなんだけど、で今日はこれからこれに…あ、逆アフターから見本これからこれになる方法を教えてもらおうかと思います。喧嘩売ってんだろ。これからだからさ、これから皆さんこれに今日なっていきましょう。せーの、レッツパーティー。これ2回もやっちゃった。こいつほんまによ。じゃあ今なんか下地ついてるよっていう人、何かしらの化粧してるよっていう人、全部落としてください。あー、まあ、そうですよね。いや、分かってた、分かるんだ、分かってたんだ。真のすっぴんだで。ええ、じゃあ君たちが化粧落としてる間に俺はカラコンを入れます。カラコンね、わし1年用だから全然おすすめできないんだよね。色味的にはあの縁があってなんかぼやかした感じで真っ黒じゃないちょっと明るめの茶色みたいなやつを使っています。皆さんドスッピンになりましたね。なった。はい、じゃあ今回はあのめっちゃ気合い入れる日っていうことにします、うん、最初にこちら朝用パック、何でもいいっちゃ何でもいいんだけど、目的としては肌表面の温度を下げます。おそれで後々崩れにくくしたいんだけど、これ大容量だからあの割とそんな液ビッタビタって感じじゃないのと、毎日使っても大丈夫なタイプで朝用にしてます。よいしょ。デコから貼って、お手を貼って、ちょっと引っ張る感じで密着させます。ピンって。私このまま寝れるわ。気持ちいい。気持ちいいね。これでスキンケアまで OK って感じのやつなんで。これ1分ぐらい。バッグって普通何分くらいつけるの？物によるけど、規定時間以上つけちゃうと余計に水分出ていっちゃうから。あのパッケージに書いてある分数以上はつけちゃダメ。勘でつけてた。ダメだよ、絶対。よし、いいんじゃないですかね。ペロッと。じゃあまあざっくりこのさっきのパックの水分をグッと入れてあげて、まあ、ざっくりこの肌表面乾いたかなっていうぐらい本当は待ってほしいんだが、うん、よいしょ。まあ今日はこんなもんでいいでしょう。で下地、わし大体水色か紫使います、うん、で今使ってるのがこちら、ディオールのスノーメイクアップベース UV35 ブルー。かなりトーンアップする綺麗な水色なんだけど、正直ね1個前に使ってたのが私これで、あのエレガンスっていうモデリングカラーアップベース UV みたいな、こっちのが正直良かった。あら、だからこっちに戻すかも。でもとりあえず今日はこれでいきます、うん、これをおててに、ほんとちょっとで、ほんとちょっとで大丈夫。めっちゃ水色だね。なんか結構真っ白になります。指2本で取って、2本で取る、滑らすように置きます。ほ、なるべく薄めに、なるべく薄めに、デコにもちょっと塗っていきます。で今のところを塗ったところパフでベーっと、あの広いところだけ、目周りと鼻の横を避けて、うん、あの広げていきます、それは何でですか？別のベースを塗るからです。へえ。じゃあ続きましてこちらキャンメイクアイシャドウベース RB って、なんかあの紫のアイシャドウベースなんですけど、指に1回ピッてやったらこれを両まぶたにベッベッって塗ります。でこれこのまま伸ばしちゃう。もう一拭いしたら小鼻のこの横、ここをグッグッて一回塗ります。指で叩きます。アイシャドウベースを小鼻に。アイシャドウベース、あのまぶたが動くことを前提として作られているので、よく動く小鼻の横にも叩いちゃいます。これ何の効果があるんですか先生？小鼻の横の化粧ってめちゃめちゃ崩れやすいので、そこにコンシーラーとかを重ねても崩れにくくするため。コンシーラーって乾燥しやすいじゃん。そう、余計に崩れちゃうよね。そう大惨事になるよね。やんなきゃよかった。そうでもここの影は消したいじゃん。そう、だから明るくするのに明るめのコンシーラーのせるんだけど、この後だからそれを崩さないと。
です。で、下地がここまで終わったらここでフィッティングスプレーを吹きます。ティルティル？ティルティル。今日実は忘れてきたからドンキで買ったんだけど、結構粒子が出るかな、結構細かめに分かるかなって出るから、いいなと思って、これも本当にこんなもんかな。一応持ってきちゃったんだけど。あ、それか、同じやつ買ってる。あ、そうそう、本当。そう、わしもそれ探しててなかったからこれ買ったから。あ、普段はこれ使ってる。普段それ使ってる。これを使える。これは強いよね。そうそうそう。あ、じゃあこれ使うか。それを使う。うん、まあざっくり顔全体に拭いたらもうそのまま自然乾燥で。で、クッションファンデ、もう何でもいいっす。ブリーブリードラマグッドグリーンクッションっていう普通のクッションファンデ、もう何でもいいです。お手持ちのファンデーション使ってください。クッションファンデがいいですか？あ、全然何でもいいよ。一応持ってきちゃったんだけど。お手持ちのファンデーションで大丈夫です。リキッドタイプのがいいかも。もう全体的に塗っちゃって、全体的に塗っちゃって大丈夫。そうしましたらですね、続きましてこちらベアミネラルの、CR アイカバージェルフェアオパールってやつなんですけど、これコンシーラー兼日中用のアイクリーム、中にカフェインが入ってまして。え？カフェイン入ってるのってトム・フォードってちょっと高い化粧品屋のやつに入ってるのは知ってたんだけど、高いから手出なかったのを、ベアミネラルくんの普通に BA さんがいる店舗行ったら、これカフェイン入ってましてって言われて即決しました。本当に米粒で大丈夫。本当に米粒、小指の爪の先ぐらい出してください。で、これを、目の下、涙袋の下、この三角のところ、わかるかな、このぐらいに点で置いて、もうこれを伸ばすだけ。もうちょっと隠したいなと思ったらもうちょっと出していいって感じ。もうちょっと隠したいなっていう時は違うコンシーラーを使います。おもっと明るいコンシーラーを使います。ジバンシーのプリズムリーブルスキンケアリングコンシーラー。小鼻の影とほうれい線を消したいので、こう塗ります。あ、結構塗るね。まあぼかすからよいしょ、こんぐらい。で、瞳に2回。あ、そう小鼻の横とほうれい線って感じ。そうこれをまたパフで伸ばしていきます。ほい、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 ほい。南氏の顔面になるぞ。南になるぞ。だいたいなんかわしっぽい顔にはなるんじゃないでしょうか。本当にこの顔面になれるんですね。なるんじゃないかな、わかんないけど。オープニングでご紹介させていただいたあちらからこちらの、あれはね、カメラアプリという力が入ってる。ついでにそばかすのところにもなってやっちゃおう。あ、そうそう、気になるところあったらついでにそれポンポンしちゃってもいいよ。自分のお手持ちのコンシーラーでこっちの方が私の肌色に合ってるわっていうのがあれば、シミとかそばかすとかニキビ跡とか、その辺はあんまり明るくない方がいいかもしれない。鼻作ります。Excuse me ミゼルエディ小顔シェードペン02クールベージュ。こういう繰り出し式のタイプのシェーディングなんだけど、眉毛の下から目頭の、始まりぐらいまでここに1本ピッて引きます。反対側もピッて引きます。で、そしたらここは何もしないで鼻先 U 字を描きます。牛の鼻輪みたいにこうつなげます。人中殺すやつ。人中殺すやつ。せっかくこれ持ってるからついでに、口の下ここもいって、ここに一本つけます。これをふんわり指でぼかす。自分だとやってるかやってないか分かんないぐらいで大丈夫。常識的な位置に影を乗せているのがなんかまあ何が言いたい何が言いたい。そしたらヤンメイクシェーディングパウダー、04番、これを今引いた線の上をなぞるように、付属のブラシで大丈夫、シャシャって折ってあげます。あ、パウダーで追い、パウダーで追い、追い、打ち粉だと思ってください。打ち粉餅とかの打ち粉。おー、なるほどね。これで下と下と、でついでにここでフェイスラインを削っちゃいます。セザンヌのナチュラルマットシェーディングとか似てるやつは？あ、いいよ、全然自分の持ってるパウダーのシェーディングであれば何でも大丈夫。鼻を高く見せるのもそうなんだけど、顔に凹凸があるように見せたいとか、この真ん中が発達してるように見せたいって感じなので、全体的なシルエットをこう丸く見せるっていう感じ。ほんでパウダーをここで顔全体にはたきます。ディオールスキンフォーエバークッションパウダーのラベンダーを使ってます。これクッションタイプのさ、パウダーなんだけど、これなんだろう、あんまりこのパフ使わんくてわし、これブラシでのせます。
バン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 つってブラシバーンつって全体にシャーやっちゃいます。ブラシがいい理由は何ですか？あのね、これクッションだからさ、こうやってこうやってつけて、こうやってこうやってつけると、ここの網にあのファンデの色がつくんだわ。そうするとここ洗えないからさ、だから困ったなと思って、だからちょっとファンデの色ついちゃってるんだけど、だからあのブラシにしました。洗えなくなっちゃうので、これをバーって、なんかこれはもうお手持ちのパウダーで大丈夫です。なんでもいいです。まあ、気合い入れるときはこのディオール使うんだけど、あの本当にどうでもいいときはベビーパウダーのプレストタイプあるじゃん。あるね。あれをパーンやってるときもある。うち子やん。うち子、マジうち子。本当にうち子以外のあの目的はないので、これプレストのときはあの、うん、本当にこういうパフにゴリゴリつけてバフバフにやって、うん、その余分な粉をこのブラシで払うって感じでつけてます。いい匂いする、これ。これね、いいよね。いい女の匂いするよ、これは。あの自分が上がるためのパウダーです、これは。このタイミングでもう一回フィキサー吹きます。へー、まあ、シューで大丈夫。シューなんでこうやってこうやってこのまま静止してシューってやればかかるから。おー、うん、あ、目ギュッてしない。そう、めっちゃ最初にやればよかったんだけど、あのお手持ちのリップクリームある人はあの適当なタイミングでリップ塗っといてください。毎回さ、その一番最初にメイクする前にパックの段階でリップ塗ろうと思うんだけど、毎回忘れるから、だいたいこのぐらいのタイミングで思い出して塗る。わかる。顔をはたいたら、今だいぶマットな感じになったので、今度ツヤを人工的に足します。ほー、ハイライト、ディオールスキンフォーエバークチュールルミナイザーっていうあのピンクのツヤのタイプなんだけど。あら、かわいい。そう、これかわいいでしょ。なんかまあデカめのこのぐらいの、まあ、普通にフェイスパウダー用とかのブラシでくるっと取って、ふんわり T ゾーンにシュッとのせてあげます。あと鼻先、 T ゾーンと鼻先と、あ、テカリが出現した。そう、と、ね、この鼻の横、ここも三角のライン真ん中にシュッシャッとのせてあげる。おー、輝いてる、すごい。とだいぶツヤ肌になります。ディオールくんばっかり私使ってんだけどさ、これに関してはマジでセザンヌのこれがバカ似ている。あのセザンヌパールグローハイライト04番シェルピンク、これがバカ似ています。お、ジェネリック、いいね。ジェネリックです。鼻の真ん中は塗らない。お、顔の高いところ、うんうん、デコは丸く見せてほしいので、デコに光と、鼻先は前に出てほしいので鼻先に、うんうんうん、あ、ごめん、あと忘れてた、あの、顎もです。その理論で言うと顎も絶対ないとかしら。忘れてた、顎もです。ほぉ、顔が立体的になった、合ってる、うん、合ってる合ってる、うん、うん、だいぶわしの肌って感じ。うん、わかる、みなみこういう肌してるな。こういう感じです、わしの肌。ここまでやったら、だいたい肌できたんで、お目目いきます。とさっき、すみませんね、ディオールばっかりギャンギャンの赤とかなんだけど、基本的にこの上2つしか使わないっす。へぇ、あの、ちょっと、あの、濃ゆいので。あ、嘘、あの、このちょっと使うかな。で、まあまあ、ナチュラルなピンクを上のアイホール全体にのせていきます。この、 あのアイホール全体に、この骨がないところにピンクをのせます。これ上だけ？上だけ。え、下も塗りたい。下も塗りたいね。大丈夫だ、別の色塗るから今日何の回だった別の色塗るから大丈夫だよ。すごい上品なピンクだね、これ。それね、かわいい。なんか肌なじみのいいコーラルピンクみたいな、めっちゃいい感じ。したらアイラインを引いちゃいます。なんでもいいっす、あの手持ちの黒いアイライン、私は K パレット、ワンデータトゥーリキッドアイライナー01メローブラックってやつ。黒いアイライナーで筆先を乗せたら目の横に終わり。あー、なんか見るやつ、この毛です。すごい信じられないみたいな感じそうだよね。なんで毛からしたら消費量しょ、ね、だと思うんだけど、信じられないよね。ちょっと垂れぐらいかな、なんか目の延長線でいいんだけど。だーげーだ、同じだよ、全然違う。え、なんでこんくらい君も引いてるよ。まあいいか、まあいいか、まあいいや。なんで長えんだろうな。なんでよ、めちゃめちゃ長く見えるんだよな。長えよ、長えよ、長いよ、長いよ、長いよね、私から見ても長いです。長いよ、ね、同じではないよ。したら、茶色のアイライナー、わしこれ、ね、なんだっけ、これヒロインメイクスーパーウォータープルーフ、いわゆる地雷ラインを引きます。おお、地面と平行に。あ、そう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 、地面と平行に。下ライン結構濃いめだよね。うん、もうがっつりいきます。え、これ本当に南しか、な
長いのか長いんだよだからさ、あのネキメイクになってるなんでよ投げだけネキメイクなんで投げるかもしれない同じことしてるよ私もちゃんと黒目の下からこうやってそう俺の想定だとねここで終わるはずなんだよなうんまあでもいいやハムだしそれはねそしたらアイシャドウさっきの口の下の濃いやつ涙袋を全体にちょっと赤くしますそれだったんだでこのさっきのこの線が目だと思って、うん、この下、うん、そこの間は埋めなくていいベース地雷メイクなんだね基本そうよへえ。だからわしのメイク全然ナチュラルじゃない地雷が出発点っていうのはなんか気づかないねなんかねわし地雷メイクこのラインの引き方が地雷メイクって言われる前から実はずっと地雷メイクなんだけどなんか気づいたらこれが地雷と呼ばれるようになってたって感じえそしたらこのかの有名なさ14番のさ、うん、あでもいいのむしろこの右ん違う左下あいいいいよねあ赤っぽければ代用できるんだそう左下の使い道やっと見つかったでそれに追い打ちをかけるようにセザンヌジェルアイライナー20番のバーガンディでねさっき引いた茶色の地雷ラインをなぞるようにまっすぐ引きますここに粘膜があるよみたいな気持ち地雷ラインの上地雷ラインがあってバーガーディーこのぐらいっていうイメージはイメージ、うん、気持ち上なんだよね今回描くものの方はうん下、うん、あ下こっちが地雷ラインこっちが赤じゃあちょっと重ねぐらいなんか塗りにくかったらちょっと肌ピッて引っ張ってあげると描きやすいで目の下が真っ赤になりましたね下まぶたのこの真ん中のところを光らせます、うん、さっきのハイライトなんかこういうちっちゃい筆があればそれ でなかったら普通にチップで大丈夫ちょっと取って真ん中だけピッてちょっと光らせますこれで自然とここにラインを描かなくてもいいかなあ涙もほーすごいてか光はいいですこのツヤ系 あのハイライトだったら何でも大丈夫ラメは違うんだよねラメじゃないツヤライトそうだよ ね, そうだよねなんか日によってこれで足んねえなっていう日はセザンヌの描く二重アイライナーって薄い影用ピンクってやつでたまにこうやって足したりはそう足すときにちょっと斜め下に行く気持ちで足すなんかまっすぐよりは斜め下にで続きましてこのキャンキャンのピンクのアイライナーマジで私本当にチョンしか使わないから一生なくならないんだけどこんぐらいピンクピンク黒目の下だけにチョンします。粘膜ギリギリそうこんぐらいわかるかな。また違いがわかんない本当にこんだけ、こんだけあピンクのアイライナー今のところわしは渦しか確認できなかった。キャンキャンのピンクがいいな。黒目の下にピッピッて引きます。ギャンギャンのグリッターを下まぶたに。やったすごいギャンギャンだね。そうなんかキスチョコってあるあるあるね。なんかあれのなんかグリッターしかないよみたいなギラギラのかわいいやつの。でかいグリッターなら何でもいいです。韓国コスメとかのグリッターが結構でかいのでロムアンドとかのラメが近いかな。だいたいこの白かピンクか使うんだけどでかいグリッターを狙い撃ちでちょんちょんとつけます。こんぐらいかな。ちょっと光に当たったらちょっとキラッとするかな。いいなこういうパレット欲しいな。かわいい。マジロムアンドにね8色ぐらいギラギラのグリッターしかないやつがあるんだよ。あこれじゃん。これでしょ。こういうやつでしょ。どういうやつ。細長い四角が4つ。あそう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 、なんか横長のパレットで。そう不満そうじゃん。あれなんかバレてる。もっと生きてえの顔してみる。バレバレだった。そんな顔してた。よっしゃ足そうとしてるんですよ。グリッターはもう気の済むまで乗せていいっちゃいい。やったー。許可が下りた。これさすがにここに水色乗せたら変かな。アホだと思う。俺は乗せんな。アイシャドウのなんか何でもいいんだけどこれラメだけのを指で取って上まぶたのど真ん中だけ縦にゾンって引きます。ゾン、うん、こうやって見せるやつだ。そう目をゾン縦にゾン横に広げるって意味ないから縦にゾン。ご不満じゃん。え、多分この子もきっともっと輝きたいと思ってる。輝きたいと思ってる。上まぶたの主張をね
結構薄めにしてます私、ね、下に目線を集中させたいのと、そしたら二重広げます。やったー、二重幅を広げます。私いつもこれ100均なんだけど水で貼るアイテープ使ってます。メッシュみたいなやつ。そう、メッシュアイテープ、半円の一枚を取りまして、これびちゃびちゃにしたら、わしが奥二重だからこの二重の線を目頭からちょっと離したい。この二重の線の真上に貼る。目尻側を持って目頭ここだっていうのを一個決めて横に引っ張りながら貼ってあげる。こんな感じ。はあ、ちょっと平行二重って感じ。よし、そしたら、マスカラ塗ります。真っ黒の何でもいいんだけど、パシオパワフルカールマスカラロング BK001 っていうやつを使ってるんだけど、これも5億年前に買ったやつだから多分今売ってないと思う。基本的にまつげパーマミンだからあんまり正直使わないんだけど、まずたっぷり塗ります。で、これを乾かないうちにピンセットで一束ずつまとめておきます。え、絶対できないよそれ。ちょっと俺まつげスカスカなんですけど、つけまつげ使っちゃダメですか。いいです君が多分いつも下に使ってる束感のあるやつを上につけてください。ええ、ほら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 、南人のまつげやん。あ、ごめん、わしもそうだ、マスカしてるからあれなんだけど、あの、ごめん、先に普通にあのビューラーすればよかったね、ごめん、ごめん、いえいえ、先にあのビューラーします。ビューラーでガーッと上げたらマスカラを、なんだろう、こうマスカラ縦にして束にしたいところを狙い撃ちでピッて。そんな器用なことができたらこんな人生送ってた。マジで君まつげあるね、羨ましい。なんかね、最近ね、メガテンやっててね、まつげこの束感あるの可愛いなと思ってメガテン由来なんだそれ。あ、そう、こんな感じで、下マスカラは適当に塗ります。黒の方がいいのか。私黒。下まつげ描いちゃダメですか。かー、どこに。え、ここに。あ、いいよ。あ、でも私もね、たまに。あ、じゃあ公式がいいって言ってるからいいよで、すっかり忘れてたんですけど、茶色のアイライナーで二重線をさっき引いたこのアイラインまで延長します。なんかおもろいな、自分の顔ね。じゃあ、眉毛描きましょう。資生堂の眉ペン、眉ペン。だいぶ短いね。削んなきゃいけないんだけど、削るのめんどくさくてずっとこれで使ってるんだけど。わかる。基本平行にまっすぐなるように描いてます。あ、そう、眉頭だけね、私ちょっと外目にしてて、なぜなら遠心顔の女が好きなので、この目頭の始まり真上ぐらい、うん。気持ち平行っぽいアーチにすればいいのかな。あ、そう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 。なんか目の上までは平行で。眉の終わりだけちょっと下げる感じ。こんな感じ。でさ、うちらってさ、どうせ前髪で隠れるんだよな。そうなんだよね。で、わし、地の眉毛と今描いた眉の色にちょっと差があるので、眉マスカラをいつもしてます。キスミヘビーローテーション、カラーリングアイブロウ08アッシュグレー、毛に、シャシャシャ。まあ、眉毛はどうせ前髪で隠れるから。うん、抜かれないんだよね。そうそうそう。かけた。かけた。よし。口を塗るぞ。唇ベロベロズルズル芸人なんで、これしか使えないんですよ。金のかかる女だな。ディオールのルージュディオールバーム586っていう、まあ、本当にこれはね、普通の、これ別にベタ塗りで、あんまり唇濃くしないよね。しない。うん、そう、あんまり存在感を出さないんですか。唇の色を濃くするとですね、唇がズルズルになった時にですね、地の色と塗ってたところの差がすごくなっちゃってまだらみたいになるから。あ、でもね、本当になんか撮影とか濃くしてって時はケイトのあれ、誓いのルビーを塗ってます。あ、リップモン。あ、そう、リップモンスターの誓いのルビー、あれも割とズルズルになるまでの期間が長いって感じなるはなるのね。なるはなってる、ね。そしたらハイライトもう一回出します。おお、何でもいいです。キラキラのツヤのタイプ、適当な、チップでも何でもいいんだけど、ブラシに取って口の端、ここを光らせます。なぜ、なんか口角を上げてみせたいので、ここを光らせます。で、この真ん中、あ、ネキメイクと、ネキメイクと一緒、ここの上のところ、唇の上を光らせます。光らせたら、この目の下に引いたバーガンディのジェルアイライナー、うん、
さっきのセザンヌのこの繰り出し式のやつで、ね、この今光らせたちょっと上を横に線引きます。あ、人中殺してる。ここはくぼんでいます。さすがにこれだと線すぎるので、まあブラシでも指でも何でもいいんだけど、ちょっとぼかす。こんな感じ。まあ気持ちいい。これはちょっと吸い付きたくなる唇ができちゃったんじゃない？ちょっと男性視聴者大丈夫そう？あんまり男性視聴者いないから大丈夫だよ。そろそろガチ恋生とか現れてもいいと思うんだけどな。貴重な。なんでいないの？需要がないからじゃない？うるせえよ。物足りなかったらあれかもね。口もちょっと赤くてもいいよ。このあの誓いのルビーでもいいかもしれない。誓いのルビーの場合だとね。なんか撮影の時でも最近こっちの方が可愛いかもしれない。あ、可愛い。ああ、ちょっとちょっと可愛いんじゃないの？可愛いんじゃないの？ちょっとちょっと。可愛い。可愛いでしょ？色めっちゃ可愛い。やっぱ濃いのが好きなんだな、私って。本当に。本当に物足りなかった。わかりやすいの。びっくりした今自分で。そしたら最後にあの唇をベロベロ芸人の最後の取りで、ヒールズのリップバームっていう、まあ、リップクリームをグロス代わりに塗ります。あ、そんなの大事だ。そう、あのね、なんかジェルなんだけど唇の上で溶けてくれるから完成でございます。やったー。これがいつもの私の化粧でございます。これでじゃあちょっと髪の毛みんな整えて完成形になりましょう。ういー、無事に私の顔になりました。なったなったなった。みなみ、どうよ。私も結構ね、いろいろ省略したりとか結構しちゃうことあるから、なんかマスカラ忘れたわとか結構やるから、なんかまあ大元大体こんな感じになれば私です。なったなった。まあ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 、なんか割とニュートラルにいろんなものに使えるメイクな気はしています。うん、これ気に入った。可愛い。いや、多いよな。可愛い。気に入った。ちょっと目を離したらいろいろ足されてそう。そうなんだよ。どんどんカスタマイズされていくんだろうな、多分。メイクってさ、そういうなんかいいとこ取りをしてって自分の理想に仕上げていくもんじゃん。あ、そうだ、いいね。そうね、なんか自分に合ったなっていうのだけちょっと取り入れてもらえればなと、うん、これまでにない汎用性の高さに私大変驚いております。多分一番使うのこれだね。まあそうかもしれない。この動画が参考になったな、私もみなみなってみたいな、そんな方はぜひチャンネル登録そして高評価よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。